国際収支をわかりやすく。さあ今回は国際収支、みんなが嫌がる分野ですが、ここは内容を理解して暗記すれば簡単にクリアができます。では行きましょう。国際収支ってなーに？国際収支ってね、収が収入でしょ、支が支出でしょ。ってことは1年間で外国との間で行った貨幣の収入と支出をまとめたものということになります。簡単ですよ。外国から入ってきたものが収入、出ていったものが支出、この外国とのお金のやり取りを計算したものが国際収支になります。2013年までに国際収支はこのような区別がされていたんだけど、 IMF の国際収支マニュアルが改訂された結果、これだけの項目が廃止になりました。ここがポイント。2014年から新しく設定された国際収支の分類分けによると、このような形になります。これをまずきっちりと暗記することが大事です。では内容を見ていきましょう。さあまずは経常収支。経常収支は国際収支の中心をなす部分で、ある国が外国との経済取引で生じた収支のことを指します。経常っていうのはね、常にとか一定のとかいう意味です。貿易サービス収支、第一次所得収支、第二次所得収支に分かれていくので、一つずつ詳しい内容を見ていきましょう。まずは貿易サービス収支の貿易収支を見ていきましょう。輸出をすればこの貿易収支はプラスになって、輸入をすればマイナスになるっていう計算式な。こちら日本の貿易収支を表したグラフ、青いところが貿易収支だから、流れを見てみると2011年から貿易赤字になって、基本的にはずっとそこまでは黒字なんよな。よって高度経済成長あたりからずっと黒字だったというところもよく出てくるので、見といてほしいところではあります。2011年の東日本大震災から2015年まで貿易赤字にドカーンと転落します。そして一時回復はするけど、2018、19と貿易赤字になっている。ちなみに日本の貿易品目はこんな感じ。輸出は機械類、自動車、自動車部品が相変わらず強い。輸入の方は機械類、石油、液化天然ガスと続き、石炭もあるよね。エネルギー源が基本輸入されてるというのがわかる。さあ続いてはサービス収支です。サービス収支、サービスってなんやねんって言ったら形のないもの。具体的には運賃、旅行、保険料、通信料、特許料などなどって書いてあるよな。じゃあこのサービス収支がプラスになるときってどういうときかって言ったら、外国人観光客が来る、これはサービス収支のプラスになります。黒字化につながります。逆に日本人が海外旅行に行ったら、これは海外でお金を落とすのでマイナスになります。外国でお金を落とすということはマイナスね、収支上は。そして円高になったら円の価値が高いので、海外旅行に行きやすくなって、このサービス収支がマイナスになることが多くなります。為替と連動しているということです。さあ続いて扱うのが第一次所得収支、旧所得収支って言われるやつやな。これは対外投資に対するリターン、そして海外の自国企業の売上などを指します。例えば海外に投資しようって考えてやな、外国企業に株を投資しました。そこで成功したり、海外での会社の売上が倍増したり、海外でお金を稼げたりしたら、これは投資の成功だよね。ってことはこの第一次所得収支はリターンがプラスになるってことやん。それに対してさ、投資って失敗することもあるんや。海外からの人を雇うこともある。これは収支上マイナスだよね。だからこれは第一次所得収支がマイナスになるってこと。第一次所得収支は外国から日本にベクトルが向いてるのが分かる通り、成功したか失敗したかのこのリターンを見るってやつやで。投資した結果を見ねんな。さあさらに第一次所得収支は雇用者報酬と投資収益に分かれます。雇用者報酬っていうのはね、日本から海外に出稼ぎに行った場合は海外からお金を取ってくるのでプラス、逆に海外の人を日本で雇った場合は海外の人が日本でお金を取るから、これはマイナスという風な扱いになるからね。投資収益は先ほどやった通り、海外投資で成功した場合、リターンがあった場合はプラス、海外投資の失敗をした場合はマイナスという計算になります。これらを踏まえて国際収支の状況を見てもらうと、貿易収支は2011年からガーンと下がったグラフ、そしてサービス収支は右肩上がりでヒューッと上がってきてますよね。黒字に向かっています。これなんでですか？そうですよね、中国人観光客が多く来日し、爆買いという言葉が流行った時です。そして何よりも第一次所得収支、日本はリターンが非常に多い国だというのがわかるよね。海外で稼ぐ人、投資で成功する人、実は多くいるんです。さて経常収支のラストは第二次所得収支、旧経常移転収支って呼ばれるやつやねんけど、これは対価を伴わない資金援助や無償の資金協力の収支です。例えばで言ったら ODA とかね、国連分担金を指します。ODA ってなんやねんって言ったら、先進国クラブが DAC を通じて発展途上国にお金を支援するってやつですよね。国連分担金はこんな感じで各国がお金を出し合って国連は運営されてるよな。よってこれらのお金は返ってこないっていうのが多いです。先進国は基本的にこの第二次所得収支はマイナスになります。さあこれを踏まえて2004年センター本誌改編、次の表は2000年にうんぬんかんぬんって書いてあって、経常収支として正しいものを選べ。
うん、現状収支って言ったら貿易収支とサービス収支と第一次所得収支と第二次所得収支のここ、計算したらこれ、一瞬で答え出たよね。さあ続いて見るのが資本移転等収支やけど、もともとその他資本収支として扱われていたから、これはもう出ません。はっきり言います、出ません。次行きましょう。さあ次の金融収支は注目です。金融収支は金融資産に関わる債権債務の移動を伴う取引の収支であるということです。直接投資、証券投資、その他投資、外貨準備と分かれていきます。詳しく見ていきますよ。ここがポイント。直接投資も証券投資も投資をするんです。日本から海外に投資をする。この投資をすることは金融収支ではプラスに換算されます。逆に外国から日本に投資をされた場合はマイナスと捉えるんです。海外の何かのものに期待を持って投資をしたからプラスで、逆に日本の何かを奪われているということでマイナスなんです。海外に投資をしたらプラスで、海外から投資をされたらマイナスだ。これはめちゃくちゃ大事なのでしっかり押さえておいてください。これを踏まえて直接投資を見ていきます。日本から外国に対して投資をしたらプラスやったな。例えば工場を建てたり、子会社を買ったり、鉱山を発掘したり。逆もありえるよね。海外から投資をされて子会社化されたり、新しく工場を建てられたりした場合、投資されてるからマイナスなんよ。海外への投資で子会社や工場、鉱山など形のあるものに対しての投資を直接投資って言います。形のあるものね。それに対して証券投資という方は証券に限られます。証券というのは株券とか債券とか国債ですね。日本から海外の会社の株を買ったり、アメリカの国債を買ったりした場合、これは投資をしたのでプラス。逆に日本の国債買われたり、日本の株券を買われたりしたら、これは投資をされたのでマイナス。海外への投資で株式や債券、国債などへの投資を証券投資って言います。こういうのは経済では形のないものって言われますよ。日本の直接投資と証券投資を表したグラフ。リーマンショックの時に証券投資がぐっと下がっていって、さらにドンと東日本大震災のあたりで下がるということになります。うん、証券投資ってやはり乱高下が激しいっていう感じですよね。それに対して海外への直接投資っていうのは緩やかに右肩上がりで増えているというところも日本の投資の特徴的な部分なので注目をしておきましょう。さあ最後は外貨準備ですね。ここは私立を整形で受けようと思っている人は注目をしておきましょう。まず日本と外国が為替の取引をしている場所が外国為替市場って呼ばれるところ。ドルがあったり円があったりユーロがあったりポンドがあったりするわけよ。ここで取引をするわけだけど、例えば日銀が大量にドルを買い占めて円をこの外国為替市場に送り込んで円安に持っていきたいって考えた場合さ、この外貨準備、すなわちドルをたくさん日銀が持つことになるよな。この外貨準備が多い国は金融収支がプラスになります。逆にアメリカの FRB がちょっとしか日本の円を持ってなかったら、これは外貨準備が少ないということで金融収支はマイナスになります。よって中央銀行などが保有する外貨準備の量が多いと金融収支はプラスだし、少ないとマイナスになるというところが今回の注目点でした。さて最後にこんな式があります。経常収支足す資本移転等収支引く金融収支足す誤差脱漏イコールゼロ。これどういう意味と、この公式ってなんで成り立ってんのと、すいません興奮してしまいました。例えばね、日本の企業がアメリカの企業に対して1万ドルで車を販売したとします。逆にアメリカの企業が3000ドルで小麦を日本の企業に販売した場合、バランスシートはどうなるのか、貸借対照表って呼ばれるものはどうなるのかっていうのを見ていくと、例えばこの貸し方と借り方の方なんだけどね、貸し方は物が出ていく場合にここに金額がチャリンと入って、物が入ってくる取引の場合、この場合はこの黄色の方にチャリンとお金が入る。1万ドルで車を売った場合は物が出ていったので経常収支の方に1万ドルがチャリン。そして物が入ってくる取引、まあすなわち金融収支やな、お金が入ってきたから1万ドルがチャリン。先ほどの小麦の場合、物が入ってきたので経常収支の借り方の方に3000ドルがチャリン、金融収支の方には3000ドルが出ていったので貸し方の方にチャリン。ということで経常収支と金融収支というのは非常に関係性が深いよな。よって国際収支法では経済収支引く金融収支足す資本移転等収支足す誤差脱漏はゼロになるということになります。もう一回復習すんで。経常収支の方は貿易サービス収支と第一次所得収支と第二次所得収支やったな。ってことは経常収支の総額がプラス、黒字の国っていうのは金融収支と関係性が深いから、金融収支ほぼ同額の金額を海外に投資したりさ、資金を貸し付けたりさ、外貨準備を増加させとかんとゼロにならんやんか。ということでグラフを見てもらうと、これ日本のグラフちょっと見てよ。経常収支が1356ですごい多いでしょ。ってことは金融収支も多いんですよ、1748でしょ。中国も同じく貿易が活発で3306って書いてあって、金融収支も爆裂に多い。逆にアメリカは貿易収支が垂れ流しで経常収支が悪いので4630、同じく金融収支も低いよね、という形の相関が見られるわけです。
そしてもう一つが外貨準備高なんですが、中国ですね、世界一になってます。貿易をするときに外貨準備を行っているし、日本の外貨準備も高いよね。これは先ほど見たように日本と中国は経常収支が高いから金融収支も高くなる。中国は外貨準備という形でこの外貨を買っているということになります。さあ、総復習がてら2001年センター本誌改編を見ていきましょう。変動についての一般的な記述として最も適当なもの。1番、海外への出稼ぎ労働の増加は経常収支を改善させる傾向を持つ。うん、これ正解だよね。第一次所得収支の雇用者報酬がプラスになっていくので、これは経常収支を改善させる傾向が見られます。じゃあ他の選択肢は何が違うのか。海外への観光旅行の増加は経常収支を改善させる傾向を持つ。いや、なんでやねんと。海外でお金を落としてしまうからサービス収支がマイナスになって経常収支もマイナスになるでしょ。3番、社会資本のための対外援助の増大は資本移転収支を改善させる傾向を持つ。いや、対外援助に関してはもう資本移転収支とか関係なくて第二次所得収支に含まれるんでした。4番、他国企業による直接投資の増大は金融収支を改善させる傾向を持つ。いや、海外から直接投資された場合は投資をされたのだからマイナスでしょ。ということで4番の選択肢が一番大事です。ここの分野は問題演習を繰り返してひたすら慣れることが大事だし、暗記することが大事です。頑張って復習をしてください。以上です。